みなさんこんにちは。バンコクのปราสาทพระเทพบิดรへようこそいらっしゃいました。今日はปราสาทเทพบิดรを簡単にご紹介させていただきます。まだปราสาทเทพบิดรの向かいに線路を張った鎌の橋があります。この鎌の番は角度の字に割られているような作りになっています。靴を履いているのが角で、靴を履いていないのが強しです。ラマがご両親に授けるために5を盾になりました。どうもありがとうございます。